キング&プリンス大好きまいこです。さあ、いよいよ6周年を迎えようとしております。なんなら今日5周年の最後の日だよ。で、今日2人は山口県で花火大会。いや、本当に2人さ、5周年2人でよく乗り切った。でね、キング&プリンスっていう屋号をね、こう残してくれたことは本当にいつまでも感謝したいなって2人には思ってる。あ、ごめんね、メンタも触っちゃって思っております。え、このクッションめっちゃ良くない？いや、だからさ、6周年を迎えるっていうのはもちろんあるけど、2人になってちょうど1年を迎えるっていうことでもあるんだもんね。で、多分2人はさ、ティアラにたくさん悲しい思いをさせてしまったから、ここで2人はもう本当に思いっきり盛大なことをしようって思ってくれてたんだと思うよな。いかに私たちが幸せに感じてくれるかをね、常に常に考えてくれた時間でもあったと思う。まあ、ちょっとね、行けるなら山口まで行きたかった。キララ博記念公園。ちょっと遠かったから、今回は断念いたしましたが、まあ、明日、6周年当日、引来してくれるということなので、一緒にお祝いできるように準備していきたいなと思います。だから今日は準備動画。まず風船。やっぱりさ、前回の面カラーを生かしていきたいなということで、黄色と黒の風船探ししたんだけど、これ可愛くない？ニコちゃん、めっちゃ攻撃的じゃん。いいかな、大きさ。で、こちらに風船を装着していきたいと思います。これで、ね、風船をね、立てられると思う。まず土台で、なんかストローみたいな棒が入ってる。こうかな。これ全部使えるんじゃない？これ全部、これも切り離して、こうじゃない？おお、そうじゃない？で、これ、こう。あ、なんか違いそう。やり方書いてある。あ、あるじゃん。いや、合ってる。みんなここにつけるんだ。棒をこんな風につけたら、いてててててこのニコちゃんたちを、ここに装着する。で、こうか、こんな感じで増やすと。ほらー、かわいい。もう一丁風船、まあ、これはね、まあ、王道というかあるあるというか、じゃじゃーん、ストローを差し込んで、めっちゃ肺活量鍛えられる。これだけだとやっぱ真っ黒になっちゃって、レン君カラーだから、ここにやっぱカイちゃんの要素を足していきたいなということで、このシールをさ、つけてくれてんだよ、この商品。マジありがとね。貼っていきましょう。ちゃんと王冠もある。センスとか分かんなかったけど、なんかいい感じになった気がする。かわいい。やっぱりお祝いごとには甘いものが必要じゃん。で、今回こちらを使ってお祝いしたくて、じゃじゃーん、回転するやつ。ちょっと開けていきましょう。こんなちっちゃいの？回転寿司みたいな。じゃーん。あ、何？シールついてる。ここにさ、カップケーキ
を乗せて回したら可愛いなって思って購入したんだけど、これ回るの？あ、電池あるかな？ありました、電池。立てられるようになってる。でもここちょっとキング&プリンスにしたいけど、じゃじゃん。お皿、なんかすごいこういうエビセンあるよね。というわけで今からここに乗せるカップケーキを作っていきたいと思います。まず材料を調達しに行ってきます。もう足りない。ケーキ用マーガリン、まあ、常温にしといたら溶けてる。わーわー、やばいやばい。でも使いやすそう。こんくらいどう？と思います。今回は2色のマフィンを作りたいんだけど、あ、1個に2色入ってんじゃなくて金色と黒ってことだよね。 できるかな。うん、上手上手。多分混ぜる。でここに砂糖を入れるんだ。 35g、40度ぐらいのお湯にこうつけて、お湯届いてね。あ、届いてた。お湯につけて、私のお菓子作りの恒例になってまいりました、この年季の入ったミキサー、ハンドミキサー、いきます。おお、え、どう？もういい感じじゃない？なんか蜂の字が描けるぐらいでって言ってた。かけるじゃん、これやん。でバターに牛乳入れる。ねえ、違ってたんだけど、これを別に40度につけるんじゃなくて、この牛乳とバターを40度でこう溶かすらしい。これお湯ね、40度のここにこれを入れて溶かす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 。で、薄力粉80、ちょっと飛び散らかったけど見なかったことにします。お菓子作り好きな人ってマジ天才と思うね。算数できる人だと思わない？どれぐらいの割合で入れたらいいとか、どうやって計算してんでしょうか。でもなんだかんだ言っていつもなんかなんとなく人に食べさせるわけじゃないから、なんとなくできてる感じはしてる。でこれを混ぜると、おお、やばい、飛び散らかった。でこの溶かしバターと牛乳にこっち混ぜ混ぜして突入。え、いい感じじゃない。でこのケースに流し込んでいくと、これマフィン？カップケーキ？カップケーキか、私作ろうとしてんの。あ？わかんない。ちょっと失敗するかもしれないから、いっぱい作っておいた方がよくない？違うか、失敗するかもしれないから、予備ちょっと取っといた方がいいよ、だよね。あ、そうだ
ていうかこのケース燃えないの？怖いけど一回この中に多分生地を全部入れるでしょ。できるかな。こういうのは勢いだ。知らんけど。どんくらい入れたいの？生地って。ぴったり？え、膨らむよね。黒いカップケーキ作っていきます。お砂糖 60g。結構だね、さっきより。てかさっきのにさ、黒い墨入れてもダメなの？もういいですか、全部入れちゃう。蜂蜜 10g。 あ、12、まあいっか。で、卵2個で、混ぜる。生クリームちょっと戻そうかな。お上手。あ、ぴったし、天才。ていうかさ、ちょっと怖い話するけど、さっきベーキングパウダー入れた？入れてないよね。あとで入れよう。一旦生クリーム入れます。こんな感じで、薄力粉を120あるかな。これ竹炭パウダーじゃないじゃん。ブラックココアなんだけど、竹炭パウダー 6g って書いてある。まあいっか、似てるし。で、忘れちゃいけないベーキングパウダー、これを 2g いっとこう。そしてこちらをふるいにかけると。え、もしかして1個ずつだった？これを混ぜると。こんなドロドロ、さっきと全然違う。溶かしバターだった。だからちょっと硬かったのか。 40g 突入。溶かしてくる。溶かしバター入れます。これまたちょっと緩くなるかな、生地が。さっきちょっと固めだったから。こんな感じになった。で、今回初めてこれ使ったけどさ、初心者にめちゃめちゃいいわ、これ。やっぱさ、袋だと安定しないんだよね。ここに生地を流し込む。で、これを外すと流れる。ブイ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 。ベーキングパウダー入れるしかない。こんなんありなん？混ぜる。170度で15分。膨らんできてる。黄色も膨らんでる。よかった。うー、いい感じじゃん。なんとか焼けました。味の方だよね、問題は。ちょっと食べていきたいと思います。ココアパウダーの方から。お、全然食べられる。なんか甘すぎなくて、むしろちょうどいい。黄色の方を食べていきます。うん、大丈夫、食べれる。今回フラゲ早かったんだよね。だからもう届いてるんですけど、せっかくならディアティアラ版と、あと会場限定のも頼んでるので、一緒に開封していきたいなと思います。まあ、言うてももう数時間で6周年の日になるからね。待って、さっきびっくりした。なんかかいちゃん間違えて始めちゃったのかなって思っちゃったけど。レポートしてくれてる。しかもこれ今日パーマだよね。パーマかけた。メガネもかわいい。ぶっちゃけ雰囲気知りたかったから、これ嬉しい、マジで。
明日インダイやるって約束されてたからさ、まさか今日もやってくれるなんて。うわっ、屋台めっちゃいい。マジで楽しそう、このイベント。もう5人のさ声、歌声が聞こえてる。油そばマジ美味しそう。美味しそう。びっくりしちゃうと思うからちっちゃい花火やってくれんの嬉しい。え、バケツ大丈夫？バケツの上でやってんのこれちゃんとカード、トレーニングカード用意してるあ、レン君来てくれる？はぁ、来てくれるじゃん。え、今日の髪型めっちゃいいくない？なんかデビュー当初を思い出す髪型じゃない？こんな炙り、あ、大丈夫、あー花火火ついてたからびっくりしちゃったんだね。いやー、まさかのインダイ最高。いやでも本当にさ、二人がすごい、二人の絆がすごく強くなった一年間だったと思うし、で今はさ、またもう本当に新しいキンプリとして確立して次のステージに行ってるっていう感じもさ、キンプリはキンプリで本当に今後も楽しみ、いろんなイベントも考案してくれたりとかして、また次どんなことが起きるのかなっていうワクワクを見せてくれるよね。というわけで明日も間に合わせたいんだけど、6周年お祝い動画投稿する予定でいますので、よかったらチェックしてみてください。明日は本当にキング&プリンスの2人と一緒にお祝いしましょう。というわけで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。